材料2つでかぼちゃ麹。砂糖なし、添加物なし。パンに塗って栄養補給もできます。材料は米麹とかぼちゃのみ。かぼちゃをマッシュして米麹を入れていきます。しっかり米麹とかぼちゃを混ぜていきます。出来上がりはとっても甘くて、これだけでスイーツ感覚。砂糖など甘みは一切使用せずに米麹の甘い優しい味がします。ヨーグルトメーカーがなくても炊飯器でできます。ただし8時間ぐらい占領しちゃうかもです。ブレンダーなどで攪拌するとより滑らかにスプレッドみたいになって、お湯に溶かして簡単かぼちゃスープも出来上がります。体に良すぎるから試してみてください。